皆さんこんにちは。バゲッジのゆかです。今回は無印良品で揃える冬旅に最適なグッズをご紹介します。それでは行ってみましょう。ポリエステル仕分けケース圧縮タイプです。冬の旅は衣類がかさばりますよね。そんな時に頼りになるのがこの仕分けケース圧縮タイプです。これに新色のダークグリーンが出ました。私は M のダークグリーン、そして S のグレーを買いました。ダークグリーンというか、ちょっとこうブルーグリーンというちょっとこう水色が入ったような色になっております。それでは仕組みを説明します。まずすべてのファスナーを全開します。これがすべてのファスナーを開けた状態です。真ん中に仕切りがあるのですが、片側これメッシュですね。メッシュの方マチが5センチぐらいあるかな。これは S サイズで説明しています。こちら側、こっちは透けない方です。こちらも5センチぐらいマチがあります。それではここに冬物ならではのちょっとふかふかしたものを詰めていきます。はい、詰めてファスナー閉めます。そして反対側ですね。反対側も、はい、ふかふかしたものを詰めます。はい、まだまだ入るんですけれども、とりあえずこんな感じで。それでは真ん中のファスナーを閉めていきますね。このファスナーを閉めることによって薄くなります。はい、一周とちょっと、はい、あれだけ扱ったのがこんなに薄くなりました。よりぺたんこにしたい方はビニール製の圧縮袋を使うとよろしいのではないかと思います。こちらは通気性そのままに薄くできるのがとても良いのではないかなと思います。ウールコン裏起毛タッチパネル手袋です。毎シーズンコンスタントに手袋をなくしてしまうのが私です。というわけで今年も新たな手袋を無地で探すことにしました。選んだのはこちら、タッチパネル手袋のスモーキーオレンジフリーサイズです。ウール 54% で、その他がナイロンとポリウレタンという軽くて暖かいごく標準的な手袋なのですが、手首のこの丈が長めなのでより暖かく感じられます。あとタッチパネルの反応がちょっと悪いというレビューもあるんですけれども、この気候の手袋は指と、手袋の間に隙間があると反応しにくいので、しっかり指を差し込んだ状態でスマホを操作すれば、反応しやすくなると思います。ただこれフリーサイズなのでちょっと指の先が余ってしまう人が多いかもしれません。私も指は短い方なのでスマホを操作するときはぴったり、くっつくように装着します。ここが長いので折り返しやすいからいいですよね。はい、こちらふわふわ靴下です。年明けにヨーロッパ出張があるんですけれども、特に石畳の道って足元から心身冷えるんですよね。でもこれがあれば安心です。これ実にふわふわで本当に暖かいんですよ。で、なんならお店でレジまで持っていくのに手があったかいというね、そういう靴下です。で、これはポリエステルとナイロンの化学繊維で
とても軽くって、こちらの締め付け感もないので、寝る時に履く靴下としてもおすすめです。私は冬場は必ず靴下を履いて寝るのですが、ここが締め付け感があるとなんていうんですか、勝手に知らないうちに脱いじゃうんですよね。でもこれはその心配は全くないので、心地よく安眠できます。で、おなじみの3足で990円という価格設定も嬉しいですよね。レディースのコーナーに置いてあるんですが、サイズが合えば男子にもおすすめします。あと気をつけなきゃいけないのが、フローリングの床だとつるつる滑ることですね。はい、あまりに滑らかで、あと中敷きの硬い靴の中でもちょっと滑るので気をつけるのが必要だと思います。季節商品なのであったらラッキーだと思ってください。後ろからつけるイヤーマフ、チャコールグレーのフリーサイズです。極寒の地で何が一番辛いかって、耳が冷たくなって痛くなることに他ならないですよね。しかもそういう時ってなんだか寂しくって心細くなりませんか？フェイクファーのゴム紐付きのイヤーマフは長年使っているんですけれども、どうもずれやすいので最近は出番があまりなくなってしまいました。この無地のイヤーマフは首の後ろからつけることができるのでずれにくく、アーム部分が伸縮してサイズ調整もできるのでしっかり装着できます。帽子やフードもストレスなくかぶれるのも便利です。洗濯ネットで丸洗いできるのもありがたいですね。これはチャコールグレーなのですが、もう一つ店頭にあったブラックと比べるとこの布地のテクスチャーがなかなかいい感じです。内側は化繊で、このふわふわした感じが気持ちいいんですよね。あとくるっと丸められるので荷物の多い冬旅に最適です。薬用温感入浴剤、みかん&ヒノキの香り、ジンジャー&ベルガモットの香り、この2つは季節の限定商品です。レモングラスの香り、柚子の香り、ジンジャーの香り、この他にラベンダーやミルク、ジャスミンなどあります。温泉のない冬旅はホテルのバスタブが命の源というわけで、入浴剤も欠かせません。どれも私の好きな白濁するタイプです。共通して3種類の有効成分と厳選された7種類の植物エキス配合で疲れやこり、冷えを緩和するということです。好きな香りはそうですね、特にこのジンジャーなんですけれども、これ生姜をスパッと切ったような爽やかですごくいい香りなんです。タブレット状のものもあるんですけれども、重さは同じなのでよりスペースを取らない粉状のものを選んでみました。昔々無地の入浴剤で海藻の香りというのがあったんですね。それはいい香りでドハマりしてたんですけれども、それがなくなると聞いた時に無地さんに電話して100個ぐらい買わせていただいたことがありました。あの香りまた出してほしいです。エイジングケア薬用リンクルケアクリームマスクです。これは特に乾燥しやすい冬場に効くかなりこってりしたフェイスクリームです。ぜひ男子の皆さんも使ってみてください。これは私旅行にも詰め替えて必ず持っていきます。ホテルだけでなく飛行機の機内でも使っています。香りはほんのわずかな柑橘系の香りです。ただこちら新たに高級のクリームが発売されたため、定価1990円がなくなり次第終了の1490円のお得な価格で販売されています。
お店の方に聞いたところ、12月19日現在で在庫がまだまだあるとのことなので、ぜひチェックしてみてください。口径は薬用リンクルブライトクリームマスク。有効成分は変わらずナイアシンアミド。主成分が水から米ぬか発酵液にオリーブ油からホホバオイルになって、素材もお値段もアップしたということです。使い心地は口径の方が若干柔らかめなので、こってり派の方、ぜひこちら試してみてください。3種の植物オイルボディクリームです。これは私は冬場の全身用に使っています。先ほどのクリームマスクに比べるとさらっと軽い使い心地です。もちろん小分けして旅行には必ず持っていきます。香りは爽やかなハーブ系です。天然の潤い成分として緑草、ホホバ、オリーブの3種のオイルを配合とのことなのですが、この緑草はボツリオコッカスブラウニーエキスというすごそうな名前ですね。藻から抽出した保湿力の高いオイルとのことです。クリームケースの L です。無印良品の隠れた名品の一つがこのクリームケース。かなり透明感のある乳白色のポリプロピレンで、長く使っても緩みのないきっちり閉まる蓋に品のある半透明の素材と突っ込みどころがまるでないパーフェクトなケースです。ヘリのカーブがちょうど指先と同じくらいなんですね。はい、こちらが中です。ここですね。ちょうどここが指先と同じくらいのへこみなので、最後まできっちり使えます。私が使っているのは L サイズで、今回紹介した2種類のクリームを同じケースの中に半々に入れて使っています。こってり感が違うので、見た目でどちらかがわかるし、混ざり合わないので1個で間に合っています。1、2週間ほどの旅行に余裕の容量です。西雨兼用折りたたみ傘のライトグレーです。私は手袋もなくすんですけれども、それ以上に傘もよくなくすんですよね。大げさではなく、今まで50本以上はなくしているのではないでしょうか。というわけで、現在も旅行用の傘がない状態なので、無地で探すことにしました。こちらの折りたたみ傘、見かけはごくシンプルな普通の折りたたみ傘なのですが、開くと通常の長い傘と同じぐらいの大きさなんです。旅行用の折りたたみ傘って晴れていることが前提なので、急な雨に対応するために小さく軽量なものが喜ばれるのですが、私が出かけるときは異常な確率で雨が降るんですね。あと冬の冷たい雨に濡れたくないし、荷物がいつも多いために、それを濡らしたくない、などなどよく考えると、しっかり大きい傘の方がいいんじゃないかなということに気がついたので、この大きさはもはや嬉しいです。細かいところなのですが、収納時のこちらのテープですね、これが、左右どちらからも留められるというところが、左利き右利きどちらも問わず使えるので便利です。旧タイプはこちらからのみになっているので進化しているんですね。で、ライトグレーにしたのは海外の夜に少しでも目立つんじゃないかなと思っての選択です。交通事故とかのリスクが減るかなと思ってこの色にしました。で、このストラップはちょっと特徴がなさすぎるので変えてもいいかな、あるいは取ってしまってもいいかなと思っています。ミニハンドタオルセットハーフです。これ5枚セットなんですけれども、
歯切れを使ったエコな商品なんですね。お店ではカゴに山盛りになっていて、いろんな柄がランダムに組み合わさっているので選ぶ楽しさがあります。これは、ハーフサイズですのでかさばる冬旅にも最適です。というわけでまだまだ寒い季節が続きます。無地のグッズで楽しい冬旅を。それではまた。